みないとそこが知りたい。小千谷にユニークな仕事をしている外国人がいると聞いて訪ねてみました。ピンポン。ハロー。こんにちは。Are you Rob? Yes, I am Rob. こちらがその外国人のロブさん。10年前にオランダから来たというのですが、ずっともう新潟にいらっしゃるんですか？秋から春まで。夏の間はどうされてるんですか？夏は仕事は少ないですね。だから私はおらんないで。何の仕事されてるんでしょうね。気になりますね。気になるなら俺の仕事を見せてやる。車を走らせてやってきたのが山越です。ではここで問題です。ズバリボブさんのお仕事とは。ヒント、山越が発祥の地といえば。ロブさん、ここは何ですか？小屋さんです。小屋さん。そう。ということはロブさんのお仕事は錦鯉のバイヤーです。ああ、山越では錦鯉有名ですもんね、はい。世界各国で評価の高まる日本の伝統文化錦鯉。ボブさんは海外から訪れる愛好家を県内の業者のところに案内して輸出を手掛けるバイヤーなのです。お客さん何人ぐらいの方と？こう100人ぐらいの。100人。うん、ダントツに動かしてくれるんで、頼りにしてます。僕らは海外への輸出が盛んな現在、ロブさんのような外国人バイヤーは貴重な存在なのです。こちらの鯉はどういう鯉ですか？ロブさんに今度送ってもらう鯉ですね。これ全部で何匹ぐらいいるんですか？500ちょっとぐらいです。500。高いものは数千万円。泳ぐ宝石錦鯉。気になるのがそのお値段ですが、今まで一番高い鯉はいくらぐらいでしたか？恐れ入った。何十万ですか？何百万ですか？何十万の何百万もある、ね、何百万ある。うん、値段は出してない。この道10年、今ではコンテストの審査員を務めるほど錦鯉に精通しています。私は一番好きは昭和ね。昭和。うん、錦鯉は綺麗だけど、でも感動もたくさんもあります。嫌がった鯉は一番いいですね。やっぱり一番いい。そう、一番いいっておっしゃってます、ロブさんが。Thank you very much。 錦鯉は現在海外でも生産されていますが、最高級ブランドとして君臨しているのは新潟産です。山は綺麗ですね。オランダはありません。あ、そうですか。そうです。まあ、このね、素晴らしい山と棚田があるから美しい錦鯉がね、生まれるんでしょうね。そうですね。これからも錦鯉の魅力を世界の人たちに伝えたいです。